はい、皆さんこんにちは。バレエコードはない方が良い初心者のためのギター教室。音楽を奏でる楽しさを一人でも多くの方に知っていただきたい秋田です。イエーイ。今日はですね、佐藤宗幸さんで青葉城恋歌をやってみたいと思います。この動画を最後まで見るとバッチリ青葉城恋歌弾けるようになっちゃいます。もちろん練習は必要です。はい、このチャンネルでは F とか Bm とかね、難しいコードを簡単なコードに変換したり、そもそも簡単なコードしか出てこない楽曲をチョイスしてレッスン動画としてアップしています。よろしかったらチャンネル登録お願いします。それでは青葉城恋歌、山根さん行ってみたいと思います。どうぞ。広瀬川流れる岸辺、揺れていた君の瞳、時は巡りまた夏が来て、あの日と同じ流れの岸、瀬尾とゆかしき森の都、あの人はもう君のささやき、時は巡りまた夏が来て、あの日と同じ七夕祭り、葉づるや叫き森の都、あの人はもういない。青葉通り濡れていた君の頬、時は巡りまた夏が来て、あの日と同じ通りの角、吹く風優しき森の都、あの人はもう時は巡り、また夏が来て、あの日と同じ流れの岸、瀬尾とゆかしき森の都、あの人はもういない。今回ですね、カポを2カポにつけています。2カポにつけることによって佐藤宗幸さんの青葉城恋歌原曲と同じキーになりますので、原曲聴きながらコラボ演奏することができます。このね、ローズゴールドのかっこいいカポ、これね、カポですよ、カポ、ね、このカポ、僕のこのこれ下手、これはへたってるやつなんだけど、へたってないね、オリジナルピック合わせて売ってますので、よろしかったら購入してください。カポはね、どういうものかっていうのはここにリンク貼っておきますから確認してください。それでは青葉城恋歌出てくるコードを確認します。まずは G C D、 この3つです。この3つはね、アコギ弾き語り基本コード5のうちの3になります。押さえ方はここにリンク貼っておきますので確認してください。それではね、ストロークですね。今回3コーラスあって、1番、2番、3番あります。1番は四分音符を1回ずつ弾いていく。じゃんじゃん、広瀬川、流れる岸辺、こう弾いていきます。これね、簡単。上から下に弾いていくだけですね。2番と3番に関しては、じゃんじゃか、じゃんじゃかですね。じゃんじゃか、じゃんじゃか、じゃんじゃか、じゃんじゃか。一
2と3と C とのジャンジャカジャンジャカ、うんを弾かないパターンですね。広瀬川流れる岸辺、思い出は帰らず、こうやって弾いています。2番と3番の間に間奏が本当は入っているんですけども、今回弾き語りっていうことでそこは省いております。了承ください。コード3つしか出てこないし、ストロークも簡単な曲です。有名な曲なんでね、馴染みの方もいらっしゃると思うので練習してみてください。はい、今日はですね、佐藤宗之さんで青葉城恋歌をやってみました。うまく弾けたよとか、あ、この曲待ってましたみたいなね、感想をですね、コメント欄に入れていただけると非常に嬉しいです。初心者のためのギター教室、入稿はチャンネル登録からになりますのでね、ぜひぜひチャンネル登録をしてください。皆さんがより楽しくギターライフをエンジョイできますように。今日もありがとうございました。それではまた、バイバイ。